ゆっくりドラム講座、ドラム講師になる方法。生徒さんの実力に応じた譜面作成、マルチアングルのドラム演奏動画作成、24時間フルサポート、初心者から片桐庵十郎まで歓迎しているでおなじみのドラム教室スクルド講師の例です。今日は誰しもわからない謎に包まれているドラム講師になる方法を伝授します。ちなみに私がドラム講師になった方法なので、他にもなる方法はあるかもしれません。一つの例として参考にしてみてください。ドラム講師になりたいと思って自分が始めたことは、毎日ドラム講師募集でネット検索することでした。たまにじゃなくて毎日。あとは音楽系の求人サイトも毎日見ました。そして東京ドラム教室で検索して、ドラム教室のホームページに講師募集と書いてないか、これも毎日調べました。まずドラム講師になる第一の関門、演奏技術動向でなくて求人を見つけなくては話になりません。これはもうひたすら検索しましょう。見つけたら応募しましょう。ほとんどの場合、応募には演奏音源が必要になります。もし自分が面接官だった場合ですが、どんなに上手い演奏だとしても、レンタルスタジオの天井マイクで撮ったバンド一発撮りってクオリティの音源ならここで落とします。そもそも一発撮りって分かった時点で停止ボタンを押すので、演奏を聞くことはないと思います。昔ならいざ知らず、最近だと2万円ぐらい出せばちゃんとしたクオリティで録音できます。その程度の知識もお金もないのは、やはりその程度なんだろうって評価される以前の問題になってしまいます。演奏音源は自分の名刺みたいなものなので、しっかりと作成しましょう。あと悲しい話ですが、音楽にも肩書き、言ってしまえば学歴ですね。専門学校に行ったとか、誰かに習ったとか、そういうのが必要になりますね。人に習ったことない完璧な独学の人だと、もしかしたら無名坂流れみたいなとんでもない演奏スタイルで誰かに教えるとか無理となってしまうので、雇う方も勇気がいりますね。なので必ずしも必要ってわけではないですが、誰かに習ったことある方がドラム講師になるには有利と思ってください。無事音源審査を乗り越えたら、次はいよいよ面接ですね。これは苦手な人が多いでしょう。私もそうでした。私の場合、面接動向のレベルではなく、人は喋らなくても意思の疎通ができると思ってたようなネジの外れ具合、自分がヤバいやつって気がついてない一番ヤバいパターンですね。けれども日常生活から頑張ってどうにかこうにか今になると、面接とか人と出会ってすぐ打ち解けるとか、そういうのは得意な方になったので、何事もなせばなると言いますか、どうにかしないとドラム講師にはなれないし、出会ってすぐ人と打ち解ける能力はドラム講師にめっちゃくちゃ必要なので、頑張りましょう。で、は、面接です。服装とか考えるのは面倒なので、スーツで行きましょう。スーツはとても便利です。私の場合ですが、まずでは自分の長所を教えてくださいと聞かれました。定番の質問ですね。当時の自分はゴリゴリのメタルドラマーだし、ドラム界隈ではとにかく早く叩くってことが流行っていたので、テンポ230で2バス踏めます、でも足もとにかく早く動かせますとドヤ顔で答えたら、面接官の人はバカにしたように半笑いで、何ですかそれと一言。この反応はどう考えてもまずいと思ったので、マイク立ててクオリティの高いドラム録音、バンドの録音ができます、なおかつ動画も作成できますと方向転換しました。そのまま面接は終わって、結果は後日、めでたく受かっていました。これから考えると、ドラム講師になるには演奏技術より付加価値が必要になるってことだと思います。要するに英語喋れるとか、めっちゃくちゃ男前とか可愛いとか、そういうのですね。演奏技術が役に立たないというか、上手くて当たり前だから、上手いなんて売り文句にはならないってことですね。2バスをテンポ300で踏めようが、ものすごい変拍子を叩けようが、悲しいですが効果は今一つのようだ。なのでドラム講師になりたいなら、ドラムの練習ともう一つ何かを手に入れるべく頑張るといいですね。個人的には動画作成とか、一眼レフカメラで写真撮れるとか、そういうのが良いと思います。映像関連は音楽と結びつきますし、需要がありますからね。面接に受かったらドラム講師活動がスタートです。ちなみにここはゴールじゃなくてスタートです。生徒さんが来てくれないとドラム講師の意味がありません。私の場合、事務所が宣伝やってくれるっていうし大丈夫だろうって思っていましたが、半年間一人も生徒さんは現れませんでした。体験レッスンの申し込みすらなし、何の成果も得られませんでした。そりゃあそうですよね。事務所が宣伝してくれても、事務所には他のドラム講師の人が山ほどいるわけですから、始めたての素性がよくわからない講師を普通選びません。さて困ったけど、どうしようもないから演奏動画を頑張ろうと現実逃避していたら、ネットにアップしてた演奏動画がたくさん再生されるようになりました。それからは不思議なもので、生徒さんがあれよあれよと増え始めました。視覚効果というのでしょうか、
耳だけじゃなくて目でも情報が入ってくる動画には多大な影響力がありますね。これらから考えるとドラム講師になれてからが始まり、どうにかして自分を宣伝しなければなりません。動画を作るとか、バンドでこれでもかと有名になるとか、そういうのが必要になります。事務所の宣伝の効果は確かにあるけど、そこから選んでもらう努力も必要になります。生徒さんも増えて、これでドラム講師として順風満帆な活動だと思ったらどうでしょう。お金が全然たまりません。1時間教えてレッスン料から私の方に入ってくるお金はだいたい3割、税金も引かれるし、交通費も、レッスンで使う譜面の印刷代等もそこから全て出さないといけません。ということは時給換算すると、なるほど、事務所の講師ランキングでも1位になったし、なんとかなるだろう、独立しよう、と思って独立して現在に至ります。じゃあ最初から独立してドラム講師やればいいじゃないかと思うかもしれませんが、最初から独立してドラム講師としてノウハウを学ぶのはなかなか難しいんじゃないかと思います。ドラムを教えるだけじゃなくて、入会の手順や体験レッスンの方法、レッスンとしてのスタジオ利用法などいろいろ覚えることはありますからね。長くなりましたが、まとめると動画を作れるって技術はめっちゃくちゃ役に立つってことですね。思い返してみると、困った時は、動画作成技術が、私を助けてくれました。なので音楽でお金を稼ぎたいって思うなら動画を作れるようになるってことはめっちゃくちゃおすすめです。より動画作成について知りたいならドラム教室スクールドまでぜひどうぞ。せっかくなので高評価ボタンも一押しよろしくお願いいたします。ドラム講座は他にもたくさんあるのでぜひどうぞ。再生リストは概要欄にまとめました。毎日動画投稿しているのでチャンネル登録忘れずに、今すぐチャンネル登録ボタンを押しましょう。あなたの一押しが私の希望になります。それではいつもの言葉でお別れです。ね、簡単でしょう。